今日は東京ヤクルトスワローズからつばらつばクロスが来てくれました。すいません、
きまして、どこまで行ったかな、ベルさんが、ベルバーさんがドブラコドブラコと流れてきたものをかち割ると、中からつば九郎さんが出てきました。つば九郎さんがおぎゃーっと泣きました。そう、続きいきます、あるところにつば九郎、そしてつば九郎さんは言いました、鬼退治に行きたい。鬼退治に行ったつば九郎さんは仲間を集めました。うわー、楽しいね。はい、ということで、アリお姉さんの物語ももう足りなくなったので、そして、鬼退治に行ったつば九郎さん、そんなつば九郎さんですが、街へ帰ってきてアリお姉さんと幸せに暮らしましたのさ、おしまい。さあどうかな、さあつば九郎さんとねアリお姉さんが結婚したところで、はい、はい、数えていきましょう、はい、お、1段2段3段でもこっちは1段2段罰ゲームは、一発芸です。はい。
か今だからこそ言える学生、まあ、学生時代があったかどうか、あのツバメにあったかどうか分かりませんが、あの学生時代の今だから言えるちょっとあのこなんだっけ罰ゲーム、罰ゲームじゃない、あの失敗談というかをちょっと教えていただければなと思います。はい、じゃあ坪倉さん、あのしっかりちゃんと準備しておりますので、はい、ぜひ暴露を、はい、今だから言える暴露をしていただければなと思いますので、はい、じゃあベルちゃん、そのね、みんながさん、あ、ホブルフできた、一発ギャグまだ OK。 じゃあその間にベルちゃんが可愛い写真をね撮らせてくれるということで、ベルちゃん真ん中の方にどうぞどうぞ。はい、ベルちゃんが可愛いポーズを撮ってくれ、はい、今モデルしてます、ベルちゃんがモデルしてます、つば九郎さんが考えてる間に、そしてブルクがあの一発芸を考えてる間に、ベルちゃんおパンツ、スカート気をつけてるんですか、はい、やってる間にベルちゃんがモデルをしております。はい、皆さん今のうちですよ、はい、さあつば九郎さんが、今だから言える暴露話、はい、そしてブルクが一発芸ができたというの罰ゲーム、一発芸、それではどうぞ。おドン、パキーン、あ、ホームラン、あ、有名だね、暴露が描けたということなので、だーだー、替え玉受験で合格しました。ちなみにあのバレずに今まで来れたということで、はい、入試になっておりませんので、そんな替え玉で受験したところで、うん、あの行ったのかな、甲子園、甲子園も行ったんですよね、書いてたので甲子園行ったのかなと思いますということで、ちょっとねこれあまり見せたらちょっと教育上良くないので消しましょう。はい、ということで、はい、悪事をばらされたら、ちょっとこのミュージックステージ撮ってくれたものがね流せなくなってしまいますので、なになに、手が動いてますわ、怖いよ。今日お写真撮影もね、この後、はい、はい、もう一回やります。学校どうどう次はね、ちょっと8時席のお友達に向かってちょっと遠くを見ていただきましょう。はい、あ、